はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロマンシングサガリユニバース、今回はですね、こちらのロマンシングフェス、クリスマスのガチャですね、こちらを引いていきたいと思います。コメントの方でね、クリスマスあざみちゃんが、強いですよという情報をいただきましたので、ちょっと引いてみようと思います。で、1回っていうか、10連ガチャなんですけれども、3000個石を使いますと。で、まだね、最初の方なんで、どんどん石は溜まっていくと思うんですけれども、後の方になるとね、全然溜まっていかなくなると思いますので、なるべく、温存はしておきたいというのがあるので、かといって1回だとなんか微妙なので、2回引きましょう。20連引いて、あとは、この螺旋回廊がね、多分10連ガチャを1回引けると思いますので、こちらを引いていきたいと思います。 SS のね、ルージュとか、あの水流乱獲で獲得もできるんですけど、全然出ないです。マジで全然出なくて、まだ手に入れてませんと、いうところで、ではこちらのロマンシングフェスの方ですね、10連ガチャの方をまず、1回引いていきます。ポチッと。はい、優勝ジュエルもね、なんかのほら最初の割引みたいなやつで1200個だけあるんですよ。コーンってなってくれればいいんだけど、お、いいね。で、塔破壊してくれればいいんだけど、塔は破壊してくれなかった。塔破壊すると多分 SS 確定なのかな。ちょっとまだよくわかんないけど、ボルカノー持ってる。チップに変換。これ誰？あ、バーバラか。バーバラの S は持ってない。またちょっと使っていこう。で、3人目ユーリアン、これも持ってないんですよね。4人目ロビン、これは持ってる。5人目カール、持ってない。6人目テレーズは確か持ってた気がする。7人目、エメラルドは持ってます。8人目、リチャードナイツは持ってる。9人目、あ、ウォードもいるんだ。ウォード持ってない、ちなみに。で、ラスト10人目と。あ、ジニーちゃんか。ジニーちゃんは持ってるんで、チップに変換して上限解放しましょうと。収穫的には、S のバーバラですかね。あ、チップもね、相当必要になるんで、あ、S だとでも30個になるのか。悪くないね。ちょっと限定キャラが、全然出なかったですけれども、じゃあもう一回いきますか。はいと。変なやつ、これなんかポコポコポコって走っていくやつがたまにね、2体とか出ると多分なんかいいのが出そうだよっていうやつで、レバーを引いてまずピコンってなること。で、こっからなんか塔ボコンと破壊してくれればいいんだけど、破壊してくれなかったね。あれ、これ誰？セフィラス。あー、セフィラスってこいつか。ロマサガ2とかだっけ。1人目、あ、ディアナじゃん。2人目、持ってません。で、3人目、あ、ビクトールも持ってない。 A だけどね。4人目、またボルカノか。5人目、ノーラ。6人目、ベア、こいつもいるんだね。7人目、ジャミル、持ってたような気がする。8人目、ウォード、またウォードか。9人目、ウィンディ。あれ、これってサンタ用ウィンディ？A ランクだけど。で、最後、あ、ヨハンだ。俺ヨハン好きなんだよね。ヨハンのね、 A クラスを今ちょっと鍛えてて、これで S クラスが揃ってるから継承用に使えますね。ヨハンもちょっと鍛えようと、いうような感じになってます。じゃあちょっと1回引くか。じゃあこの1日1回引けるやつ、カタカタカタっと来て、ほいとはならない。1枚だからね。あれ、誰これ？オライオン。あ、オライオンってこいつか。ロマサガ2のなんか傭兵のやつだよね。ヘクターに継承できるって書いてあったな。なるほど、そういうことか。じゃあここで手に入れたのは一番左上の A ウェンディですね。これを手に入れて、全体攻撃の構えたちを持ってんのか。ウィンディとさ、ウンディーネがさ、前回ちょっと混じってさ、なんか名前がごっちゃになっちゃったんだけど。紛らわしい。ちょっとアザミちゃんは出なかったんで、じゃあ螺旋回路ガチャ、こちらを引きましょう。これ今チケット何枚持ってるって出てくんの？あ、57枚か。
3枚ずつしか手に入らないからね。だから今18回くらいまでクリアしたような気がします。じゃあ50年いきましょう。ほい、50年じゃねえや、10年、なんもなさそう。これなんか確定とかそういうのはないのか。ディアナ、さっき出たな。これ誰？あ、ミューズ様だ。使おう。3枚目ライザ。これ S ボルカノか。まあ、ボルカノはね、そんな好きなキャラじゃないんで。あれ、これ誰？ヴァンパイアレディ？ヴァンパイアレディって誰？何キャラ？で、ミネルヴァ。まあ、ミネルヴァ持ってた気がする。で、カール。あ、レオニードか。レオニードは普通に持ってんの。あれ、レオニード S だっけな、持ってんの。これ誰？あ、やった、リチャードナイツの S だ。よしよしよし。あ、ブルーだ。ブルーもね、結構好き。俺はね、サガフロやったとき最初にブルーでやりましたからね。いや、なかなかでも SS って出ないね。という感じですね。そうか、これがほとんどチップになるともうほとんど持ってるってことになるのか。まあ、またキャラ自体はね増えたので、ちょっといろいろ鍛えてマスターレベルがね上がるので、なんていうの、これも絶対いらねえみたいなのはならないんで、なんかパワープロだとさ、もうそもそも使わないで即ミキサーみたいな感じになるじゃないですか。そういうのがないのがいいよね。出ればちゃんと鍛えてレベル30まで上げて、マスターレベルも上げて技継承させたりねできるんで、そういうのはすげえいいと思いますね。というような、感じで、じゃあちょっと、ガチャの動画の方はこれで終了したいと思います。 SS ルージュね、ちょっとね時間がある時とかなんかこうちょろちょろちょろっとやってるんだけどね、まあなかなか水流、まあ、水流が落としてくれるかよくわかんないんだけど、まだ手に入れてないですということで、まだ水流乱獲は、続いていきます。まあ、そんな感じで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。